皆さんこんばんは、マキシです。大変お待たせいたしました、今日もマキシの隣にいたいよの時間でございます。なんと2週間ぶり2週間ぶりお久しぶりです。皆さんお元気ですか？マキシがお休みしている間に、12月に入りましたね。ちょっと寒くなってきてね、本格的に風が冷たくなってきて、皆さん風邪をひかないように過ごしてくださいね。マキシは寒さに震えてます。はい、それではそろそろ参りましょう。いつも通り行きたいと思います。マキシの隣にいたいよ。改めましてこんばんは。広島を中心に活動しているシンガーソングライターのマキシです。はい、というわけで始まりました。本当に久しぶりですが、皆さん、集まってきていただいてますね。ありがとうございます。今12人見てくれて嬉しいな。なんかいつも放送する前に、今日ちゃんと見に来てくれる方いらっしゃるのかな。もし心ね、数字がね、ツイキャスあるんだけど、もうゼロだったらどうしようと思って、ヒヤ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 しながら放送開始ボタンを押すんですけど、今日も皆さん来ていただいて本当にありがとうございます。楽しい30分に、今日はね、いつも通りですがいつも通りやっていきたいと思います。マキシの隣にいたいよ。この番組はシンガーソングライターマキシが皆さんと一緒に12月も元気に楽しく明るく過ごす番組、生配信動画風ラジオ番組と、ラジオ風動画番組となっております。毎週水曜夜10時にマキシのお家からお届けしています。隣にいたいよ。マキシファーストホールワンマンライブ、あなたと向かう先にの打ち上げ、イエーイ。はい、というわけで皆さん皆さんご存知の通り、12月の5日、マキシのファーストランマンマンランランマンマンマンライブがセカンドクラッチさんにて行われました。たくさんの皆様にご来場していただきまして嬉しかったです。大変盛り上がったと言ってはいいのではないでしょうかと思っているイベントでした。皆さん本当にありがとうございました。感謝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 。というわけで今日はその打ち上げパーティーということでこちら用意してます。てれん、ほろ酔い。あとは私の最近マイブームオブブームのお酒もう見えてるわ。はい、じゃあスミロフアイス、お酒ですね。あとそれからね、打ち上げといえばまたね、美味しいもの食べたいじゃないか、じゃないですか。というわけでこちらですね、ベルティキス。ベルティキスね、冬のお菓子といえばベルティキス。おや、あとはマキシちゃんといえばもうこれしかないじゃろ、マキシちゃんもうこれしか食べてないじゃろということでね。はい、ジャーキーカールパースを買ってきました。いろいろね買ってきたの、本当にね、一人で食べれねえだろおめえっていうぐらいね買ってきました。はい、サーシャですね。サーシャ知ってる？サーシャ、チョコレートのね美味しいお菓子。本当は小枝が食べたかったんだけど小枝なかったのでサーシャにしました。あとね、はい、バームクーヘン、シェアして食べるバームクーヘンですね。一人なのにね、なんでシェアするのかね、はい、わかりませんがすごい YouTuber みたいなことしてる、また。はい、という感じで今日はみんなでというか、マキシがこう12月5日頑張ったので、そのイベントの振り返りとか裏話とか、あとは何楽しかった話としたいと思います。今日はゆるゆるラジオになってますので、どうぞ皆さんお付き合いください。だってどっちから飲もうかな。はい、じゃあまずこっちから
爪の話からいただきます。あ、この音が最高ですね。 ASMR 開けた後じゃけど。はい、というわけでそれでは、一人でやってますが、もし見てくださってる方でお酒をお持ちの方、お菓子をお持ちの方、ジュースでもお茶でも何でも構いません、お持ちの方一緒にね乾杯したいと思いますので、ぜひご準備ください。では早速行ってみたいと思います。マキシファーストワンマン、ファーストホールワンマンライブ、あなたとの川崎に無事終了、お疲れ様でした。乾杯。はあ、たまりませんな。12月5日まで本当に1週間、いやもっとかぐらい禁酒をしていたので、この顔で、まあ、飲めるんですけどね、合法で飲みちゃうんですけど、禁酒してたので久々に飲めてめっちゃ嬉しいので、もう一回飲みますね。あーうまっ。止まらなくなっちゃうやつね。うん、これはうまいわ。はい、というわけでコメント読んでいきたいと思います。話専門会ってね、ちょっとみんなのコメントを早く読みたい。はい、松尾さんこんばんは。こんばんは。いつも通りカミカミグダグダ感で安心して聞いていられますね。ちょっとバカにしてますね。早速バカにしてきましたね。ありがとうございます。いつも通りカミカミグダグダでやっていきたいと思います。はい、ワンマン終わって一皮むけたんじゃないかってね、一つ大きく成長したんじゃないかってね、皆さん思われるかもしれないんですが、カミカミでやってまいります。こんばんは、わらこんばんは、わらってきてますね。こんばんは、笑顔ですね。アイドルさんお疲れ様、お疲れ様でした、ありがとうございました。キヨさんこんばんは、こんばんは、お久しぶりです。キヨさん2週間ぶり、お元気でしたか。はい、お菓子も食べたいけん、お菓子、まあやっぱり最初これよな。はい、カルパスいただきます。食べながら喋ります、お行儀が悪い。このねワンマンライブはね、自分私の中で、まあ、なんでこんだけ大々的にこういうね打ち上げをしてるかっていうと、これ喋りながら喋れないね、食べながら喋れないね。待って食べるね、食べるね。ハルパスはラジオも好きでなことを初めて人生で分かります。咀嚼音入った、恥ずかしい。ダラダラしてる間に一曲終わっちゃった。 BGM と B ブライト終わっちゃった。なんでねこんだけ大々的にやってるかというと、人生で本当に初めて、いつもライブハウスでイベントをよくしてるんですけど、本当に初めて一人で最初から最後までやって、基本は誰かがやってくれるイベントに誘ってもらって、それに30分歌わせてもらうって感じなんだけど、そうじゃなくて自分で決めて、じゃあ今日は2時間にしようって言って最初2時間やること決めて、で、まあでもみんな疲れちゃうからみんなに椅子に座ってもらおうと思って、スタッフさんに椅子をね、何十脚、40脚くらい、分からん何脚あったんかね、分からんけど用意してもらって、でやっぱりみんな疲れちゃうけ休憩した方がいいよねと思って10分休憩を入れて、なんかみんな疲れちゃうけんの話しかしないんだけど、違う、じゃけ、なんかこの曲やりたいけ、この曲は絶対歌おうとか、みんなにもっと聴いてほしいけカバー歌おうとか、カバーもね1曲やったんですけど、あとなんか普段できんことは絶対やろうと思ってバンドバージョン入れたりとか、そういうだから自分で全部本当に一人で考えたイベントでしたね。だからすごくそういうのが初めてだったから、自分の中すっごい特別なものになりました。今まで結構割と受動的なことが多かったので、まあ言ってしまえばこのラジオも自分で考えて、やりたいことを本当に好きなように好きな言葉で
お客さんのことなんか考えずやってるのね本当に自由なんだけど、でもねそれになんかみんながついてきてくれて、ライブもすごくみんなが楽しかったって、マキシに楽しくなかったよっていう人なんていないと思うけど、頑張ったからだからもうすごいみんな楽しかったっていう言葉をここに私の胸に残してくれて、すっごい幸せな時間だったし、特別な時間でした。だからでもね、疲れすぎてこの2日ツイッターも動かせなかったし、歌も歌えなかったので、お酒も飲めなかったしじゃなんか打ち上げ、今日は特別ね。あ、カルパス置いてくるの忘れたわ、すまんあ、カルパス用意してくれてたんですか、嬉しい、それはそれで。でね、みんなに言いたいのがね、あとね、あのね、いつもさ、やってるじゃん、ラジオでマキシのできるかなって言ってね、みんなにお題をもらって、このコメント欄でお題をもらって、その中から一つ選んで曲を作るっていうのをやったんですけど、お寿司っていうね、タイトルで曲を作らせてもらったんですけど、あのね、あのラジオだったらさ、 BGM 流してさ、私がこうやって真剣にやってるのをさ、みんなぼーっと見たりさ、あ、まあ曲できるまで放置しとこうとかできるじゃん。でもライブハウスってさ、みんながさ、こう、ね、たくさんの大勢のみんなの視線がここに一点にあるわけよ。で、その中で曲を書いてるじゃん。頭真っ白になって全然書けなくて、みんな見てる、やばい、急がないと、でもうちめっちゃ時間かかるんだよなって思いながらやってたら、お客さんの中で、あの知り合いの方なんですけど、あの笹服、言っていいのかな、笹服の店長さんが、あの早くしろやって言ってきて、で、お前もう歌ってしまえって言ってくださって歌ってしまえ、どうするどうするってなって、で、あ、なんかでもそっか、みんな待たせるぐらいだったら歌ってしまおうと思ってよくわかんない思考になって、真っ白で本当に必死だったの。楽しそうに見えたかもしれないですけど、来てくださった方真っ白で、あ、分からんけど歌いって言われたけ、歌おうと思って歌ったんですよ。したら意外と言葉がね、その場でやっぱり今まで50回何十回も積み上げてきたラジオ力のおかげ、本当にみんなが、あの、いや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 か知らんけどみんなが何、毎週あのちょっと失敗したとしてもちゃんとコメントで手拍子してくれて、私を励ましてくれたおかげで、そのラジオ力が役立って、あのちゃんとあの曲を作ることができました。みんなありがとう、だからこの企画をさせてくれて、毎週ありがとうって、ラジオのみんなありがとうってその時すごく思った。でもね、そう、でも無事曲ができました。だけもしかしたら今度からあの曲を作る時間半分でもいいかもしれん。曲が、歌詞が書けてなくても、コードができてなくても歌えたので、もしかしたらできるかもしれんって、すごい自分の可能性を感じたっていう話でしたハリボーだけこっそり置いてきた。あ、ハリボー、あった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 、あれマッツンさんのハリボーだったんですね。あれ、マッツンさんからハリボー置いとくねって言ってくれたっけ。もう全然何も覚えてないんですけど、あの日のことをすごい夢みたいな時間だったから、もうあんま覚えてないんだけど、ハリボーあったって、ハリボーやんってなったありがとうございます、ハリボーいただきます。友達がお寿司やばいって言ってましたあ、お寿司の曲が良かったってことかな、ありがとうございます。お寿司ね、私そう、その前日お寿司を食べて、ちょうどお母さんがね、お寿司買ってきてくれて、お寿司食べたからね、あのお寿司のネタがすっごい浮かんだ。歌詞書いてる時に頭真っ白になりながらも、ここの辺でいくら、ハマチ、卵、うん、マグロ、うん、サモみたいな、昨日食べたお寿司がこの辺にあったの頭の中にね、そうそうそう、ちょっとサシャ食べます。これ食べたらさ、あの喋れなくなるから困るんだけど、逆になんかワンマンの日の質問とか、その日来れなかったよっていう人も、なんかこういうことやってほしいとか、ライブでね、あったらどんどん言ってください。コメント
あの打ち上げ会うるさいねパリパリ、コメント打ち上げ、あ、違う違う、コメント会プラス、まあ、みんなのも打ち上げ、打ち上がってきてほしいみんなも打ち上がってきてほしい、まあ、みんなもね一緒にこう会話してるみたいな感じでね、今日はゆっくり長尺でやりたいと思ってますので、さあ大変おいしいね。うん、こんなに美味しかったっけ先生。喋れないお菓子食べながらから喋れないんだね人間って。こんなに喋れないと思ってなかったから、めっちゃ食べる気満々だったのに、めっちゃ食べれないし、めっちゃ喋る気満々だったのに喋れないし、でもお酒だけは進むんだよねお酒だけは進むんだよね。あ、見てください、今ちょっと動画の方でね、私がお酒しか飲んでないのではい、こんな感じでね、ワンマンありがとうございましたって写真を撮りました。この後ろのさ、MAKISHI 音符ってあるじゃないですか、これもね、朝集合、朝じゃないか、昼か、昼集まってみんなで風船膨らまして、私はやってないんだけどお友達にね手伝ってもらって、ちょっといい感じに飾りつけてって言って、私が準備している間にいい感じに飾りつけてもらいました。あ、見て、嬉しそうですねこの日の私、めっちゃ嬉しそうだね。そうそうそう、でライブ終わった後、皆さんから結構今日ありがとうございました、楽しかったよみたいなコメントとかを知り合いの方とかにたくさんもらって、すごい嬉しかったんですよ。その中にマキシちゃんが今までで一番楽しそうだったとか、すごい笑顔でやってたからこっちも楽しくなったよとかいうコメントいただいて、あ、私は必死だったんだよ、もうマジ死にもろ無理でやってたんだけど、みんなを今日忘れられない一日にさしてやるみたいな感じだったね今違う人格出てきましたよね私みんなをみたいな濃い声が出てきたんだけど、そうだったんだけど、あ、みんなから見たらすっごい楽しそうだ、確かにこの写真見たらスーパー楽しそうやな楽しかったんだろうね、すごい夢みたいだった、本当になんかあっという間に過ぎた。楽しそうだねこの写真、いいね。はい、杉さんこんばんは、お寿司の動画公開ありますか。おー、やりたいですね、てか思ったよりも本当にいいものができたので、お母さんが多分動画撮ってるはずだから YouTube とかにあげようかな、せっかくならお寿司の歌ができましたって。でもなんかその心配だな、お寿司っていうタイトルを提供してくれた匿名のお兄さんが、お兄さんかなお姉さんかな、わからん、男性率が高かったっけ、お兄さんで言ってたけど、お兄さんかお兄さんが恥ずかしいって言ったらちょっとダメだけど、あげたいね、てかみんなに聞いてほしいね、あの一瞬でできた面白変なソングを面白変なソング、あ、そうそうそう、こちら見てください、あのね、人生で初めてライブを自分の主催ライブでお花をいただきました。これね、こんだけに見えるじゃん、違うよ、下にもねお花がバーって咲いとって、よくさお店が開店したらさ、オープンお祝いおめでとうございます、オープン祝いおめでとうございますみたいな感じでお店の前にお花があるじゃないですか、なんかそんな感じの、本当に私よりも明らかに身長高いよねこれっていうお花をいただいてね、本当に嬉しかったんだよね、人生で本当に初めて、ファンよりって書いてあるね嬉しいね、ありがとうございます。あ、私ファンいたんだっけ、めっちゃ咀嚼音、咀嚼音が次はメルティーキッス食べてます、おいしい、うん、メルティーキッスおいしいねああ、喉に悪いですねこれ喋りにくいですね、チョコ
そうで何の話だったっけ、あその時思ったんですよ、あ私ファンいたんだって思っていやいやどういうことってなると思うんですけど、なんかあー携帯打った、なんじゃろう、今までさすごい見に来てくれる人とかのことをなんかお客さんとかファンとかあんま思ったことがなくて、失礼か分からんけど、なんて言うんじゃろう、知り合いの友達みたいな感覚に近いかな。じゃけ私が逆にライブ見に行った時普通にみんなに会いますしね、皆さんに あこんにちはってなるしね、そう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 、よくすごく応援してくれる優しい知り合いの方っていう感じ、知り合いの方っていうか、なんて言ったの、お父さんとかお父さんお兄ちゃんとかなんかそんな感じ、よく応援してくれる知り合いのお兄ちゃんみたいな感じ思っててファンよりって書いてあった時にすごいびっくりした、あファン、これをファンと言うんだねって思ったっていう変な感覚の話でした、はい俺らファンじゃなかったら何なんだ、何なんだろう、親戚の友達ぐらいかなこれはなんか失礼ですかね、はい、ありがとうございます、違うね、みんなおマキシの音楽が良くて応援してくれているっていうことを信じていいんだよね、信じていいんだよね信じていいんだよね、なんか心配になるの、ね、なんか私のこと好きでいて彼女みたい、ちょっとめんどくさい彼女みたいな考え方なんですけど、私のこと好きでいてくれてるのかなちゃんとみたいなね思っちゃう、メンヘラですね、これがメンヘラです皆様、はい時計なんて言うんだろう、親心で見てくれているのかなとか思っちゃうね、大丈夫かなみたいな、マキシ大丈夫かなみたいな、あマキシ今日も頑張ってたねよしよしみたいな感じで見てくれてるのかなって、そしたら嬉しいし頼れるしね、みんなのこと、あみんなありがとうってすごく言いやすい、変かな私、変だね、私はみんなのことをそうやって見ている、お客さんってなんか悲しくない、距離が遠くない、あでもなんかそういうのが嫌な人もいるのか、お客さんとして見に行きたいんだよみたいな人もいるかもしれないから一概には言えないけど、私はそんな感じです、はい、あんなに人が集まるとは思ってなかったね、本当にね、あ、じゃあの前にキヨさんのコメントを飛ばしてた、あのご飯が詰まる、お菓子か、お菓子が詰まる、いつかはライブ後のオフ会したいね、あ、したいライブね、でもライブ終わったらライブ前がいいから、あ、どうなんかな、次の日とかが一番ありがたいんですけど、ライブ後はあれなんですよ、人が変わるというか、あの魂が抜ける、これが正しいですね、あ、終わったみたいな感じになるんですよ、本当にね、止まっちゃうの、止まっちゃうので、あんま上手に喋ることできないかもしれないので、あの終わったで次の日ぐらいにちょっと元気を取り戻してからみんなでご飯行きたいね、ご飯行きたいですね、あんなに人が集まると思ってなかったんですよ、私も自分で主催しといてね、オープニングアクトでトム兄さんが出てくれてすっごい嬉しかったんですけど、一緒にコラボもしてくれてすごい嬉しかった、そうそう、でトム兄さんもなんかこうお客さん、トム兄さんのファンの方たちを呼んでくださって、そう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 、マキシのねちょっとでも力になれたらいいなって思ってって言ってくれて、兄さんってなったんですけど兄さんはいつでも優しい、はい、でも終わった後ちょっと打ち上げ行こうやって言われて、でも本当に疲れてて本当に今まで頑張った分が全部出て、いや無理ですって言って怒られた、怒ってないけど、おいおいバードバードしてどうなんだそれはって言われて、行きたかったんですけど気持ちは、でもいや帰ります、すいませんって言って帰った兄さんごめんなさい、次は行きます、兄さん、はい、35分までかな今日は、なのでもうちょっと喋ります、
す。5分遅れちゃったよね私。はい、あのライブに来ていた人はみんなファンじゃないのかな。ファンです。A、自信を持って言いましょう。ファンです。分からんことはないか。いやでもすごく活動を応援してくれて、で見たいって思ってくれた人が見てくれていると私は信じています。それもファンなのか。そっか、嬉しい。お母さんとかもじゃあファンだね。嬉しいな。最後にこの曲を歌ったんですよ。あ、アンコール前にこの今流れてます愛をっていう曲を歌わせてもらいました。この曲の時になんか今まで結構ねやっぱり思い詰めてたんですよ。ワンマンライブ大丈夫かなとか、みんな見に来てくれるかなとか、みんなを喜ばせることができるのかなとか、いろんな不安とかがあったんですけど、でまあやってしまえばあっという間だったんだけど、最後この曲を歌ってる時になんかこう一人一人情景が浮かぶわけよ。なんか、まあ、お母さんお父さんは普通に一緒にさずっといるからあれなんだけど、この方はなんかこの時応援してくれたなとか、この方はすごい、なんだろう、誰のことを言おうとしてるのかわかんない、なんか本当に、いやちょっとうまく言えないな、なんかこの人ここで最初に会ったのこの時だったなとか、まあ、この人が今日見に来てくれて嬉しいなとか、この方と会うのは本当に数えるぐらいだけど、でもすごい私の中で記憶に残ってるなとか、顔を見ながらね思ってました。ありがとうっていう気持ちが本当に溢れていいこと言うね私。そうそう、本当にみんなありがとうの気持ち全部もう出力マックスでありがとうって思いながら歌ったのすごい覚えてる。だから自分で泣きそうになったこの曲聴きながら、あ歌いながらね。でもみんながいなかったらここに立ってないんだなと思って歌ってました。私の感情はこの曲がマックスだったわ。その12月20あ25日じゃないわ12月5日の日の自分の感情はここでマックスになった。しかもこの曲のサビ一番サビと2番、あの一番最後のサビ、あとまああとバックがいいんだよね。すごくバックっていうのはあの演奏のドラムとかベースとかピアノとかの音がすごいやっぱりこう胸を熱させてくれるバンドでやったんだけどね、音だったからより気持ちが溢れちゃいましたね。多分家族が一番のファン。そうかもね、毎回来てくれるもんね。ありがたいですね本当にね、いろんな気持ちが溢れました。でその後アンコールもあったんですけど、アンコール一応用意してたのはしてたんですけど、流れも全部チェックして練習したんですけど、万が一屋外地来ない場合はどうしようと思って、そしたら本当にやめようと思っていて、うわどうしよう大丈夫かなと思ってたら、なんか信じられないぐらいなんかもう外国のスタンディングオベーションかなぐらいパチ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 って溢れきる拍手の量が待ってくれていて、でなんかそこから止まらずみんなの空気が一体になって、見に来てくれたみんなの空気が一体になってアンコールが始まって、すごく最高だった。あの拍手がね本当幸せだった。何がワンマンで嬉しかったって、一番嬉しかったのはあの拍手だね。みんなの気持ちを表現してくれてたのかな、あの拍手がすごい嬉しかった。あ私まだ歌っていいんだって思ってすごい嬉しかった。はい、ということでですね、あやばい、あの
大事なこと忘れてた。今日ここで、ね、ちょっと知らないまでものすごい喋ってたんですけど、私30分過ぎちゃったんですけど、ごめんなさい。もうちょっとだけ告知タイムをさせていただきたいと思いますので、この振り返りはね、ここまでにしていきましょうね。告知タイムですね。はい、毎回私マクシーですね、シンガーソングライターとして活動させていただいて、まだまだ12月はね、山ほどイベントがありますので、ご紹介させていただきます。12月10日あさってですね、はい、広島のワイズさんというライブハウスでイベントさせていただきます。開演が18時です。こちらね、配信もやってます。配信視聴チケット1000円で、はい、販売させていただいておりますので、もし遠方の方もぜひ見ていただければ嬉しいです。そして12月の12日、こちら毎年やっております大イベント、広島マキシマムという KUB さんでイベントさせていただいているものでございます。会場が18時、開演18時半、あ、日付言ってなかった。また12月11、12月12とね、両日あるんだけど、私は12日です。ぜひお集まりくださいませ。そしてめちゃあるの、まだあるの。12月、次は14日ですね。はい、広島オールマイティさんで、これはね、本当は何月かな、9月かな、もともとやる予定だったイベントがずれた振り返りイベントになってます。会場18時半、開演19時です。ぜひお越しくださいませ。そしてもうね、忙しいね。振り返りイベントがね、実は3つぐらいあってね、とても忙しいんですけど、はい、12月の16日、電車からの風景というタイトルで、シューマンライズさんでイベントさせていただきます。会場18時半、開演19時です。ぜひ、山口県です。イエイイエイイエイ。そして、12月の24日、なんと、トー・松原&マキシのツーマンクリスマスパーティーやります。イエーイ。なんか最近いろいろな事情があって、ツーマンやったりワンマンやったりツーマンやったりと忙しいんですけどはい、いつもお世話になってますと松原さんとイベントします。クリスマスです。18時半、会場19時、開演になってます。広島 KB さんです。ぜひ見に来てくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。やばい、ウサレールさんがめちゃくちゃ忙しいことになってますが、ありがとうございます。はい、というわけで今日はこの辺にしたいと思います。ちょっと延長、遅刻した上に延長してしまいましたが、皆さん本当にお付き合いいただきありがとうございます。ではまた来週は、通常通りマキシの隣にいたいをお届けしたいと思いますので、よろしくお願いします。それではまた来週、バイバイ。